あ、木野君、1年ぶりだね。どうも。ようこそ。ね、またいろいろ質問してくださいね。泣くような、うなずきの雨。これはね、富山県にね、うなずき温泉ってありましてね、そこが舞台になってるんですけどね、あの久しぶりの2年ぶりの、ね、女歌でね、あの非常に自分でもね、鼓こと篠笛が入ってね、あの日本情緒たっぷりなね、こういう歌を好きな人は本当に待ってましたっていう感じの、ね、歌になりました。で、詩もね、とってもね、あのなんていうか、女性がね、あの人に待ってる、寂しく待ってね、あの男を待ちわびてるという、そんな風情なんですけれども、そんなね、細やかな優しい女心を切なく歌う、そんな作品ができました。うなずきの雨です。女歌ってね、難しいんですよね。男歌より難しい、繊細さがいりますしね。ですから言葉を、その僕の場合は沿わせるようにしてですね、言葉と自分の声を沿わせるようにしてね、そんな一体感で歌うんですけども、間が大事だし、わびさびが大事だしね、非常にこの高度なテクニックがいるんですけども、まあそれはプロの話ですからあれなんですけどね、大体思いを込めて、そして間を取って、そして節々まで神経を尖らせてですね、そんな風な思いやり、歌に対する思いやりを優しく、そして細やかに繊細に、そんな感じでね、ちょっと難しい歌ですけどもね、女歌はね、僕は楽しいですね。ぜひ皆さんもその楽しさを味わっていただきたいと思います。特に男性の方、よろしくお願いします。この俺ね、服装変わりましてね、このあのチョッキじゃないですね、ベストが好きになりましてね。それとね、あのなんかね、あの昔はね、ダブルの服を着てダブっとしたの、ズボンもデブっとし、あの裾幅の広いのが好きだったんですけどね、最近なんかね、心境の変化で変わりましたね。細身細身が好きになりましたね。自分の体をもう少し絞らなきゃいけないんですけども、とにかくきっちりしたものが好きになって、そして靴下も靴もね、ちょっと派手めにしてね、なんか若返ったというか、歌手生活50周年なんですけども、これを機に何かね、自分がね、若返っていくような、色目もピンクとかブルーとかね、明るいものにしてね、綺麗な色を着るようにね、なりましたね、今年ね。はい、まあ、僕の、まあ、同門、船村先生の同門で、まあ、僕より年はちょっと下なんですけどね、あの鳥羽一郎さんがね、何か僕のことをね、好いてくださってね、いつもね、鏡さんと言ってくれます。なんか歌の不安と言ってもあれなんですけどね、歌が好きでね。ですから、あのこれでも BS 日本の歌で一緒になったら、必ずね、終わるとね、ガラさん行きましょう、飲みに行きましょうって言って、あの方も魚好きですから、あの寿司屋さん行くんですけどね、いや、あの方は、ね、日本酒一切飲まないんですよ。僕は日本酒の霊酒なんですけどね、新潟の酒が好きなんですけども、彼は、ね、ハイボールなんですよ。これ日本酒勧めても一滴も飲まれなくてね、それ飲むとまた豪快になってね、もう自分のつけてる時計でもね、何でもね、これちゃん持ってけって言うんですけど、そんなもんもらえませんけどもね、それがなんか親しいですね。で、ちょっと顔はごっついんですけどね、でも優しい人でね、何かこの鳥羽さんがね、非常に飲み友達としてね、いろいろアドバイスくれたりね、親しくさせてもらってるんですけどね、でも本当に嬉しい限りですね。自分にも言い聞かせるんですけどね、まだまだやるぞ、元気で頑張って、いい歌をお届けしたい、これが本音でございます。デビュー50周年ですけれども、まだまだ生涯現役の気持ちでやります。うなずきの雨、応援よろしくお願いいたします。まあ、今回うなずきの雨なんですけども、これジャケットもね、全部自分で選ばせてもらいました。いつも笑顔とかこう構えた写真が多いんですけど、今度はちょっとね、大人のちょっといやらしい系の顔をしたやつを選びました。で、裏はね、洋服で撮ってる、これも初めてなんですけども、またディナーショーをね、もう九州で終わったんですけどね、四国と、それからこれは大阪なんですけどね、ディナーショーをね、50周年記念ということでね、関東では四季の市民会館で、またこれは12月の11日にやるんですけど、とりあえずこういうショーをね、たくさんやらせてもらっておりますし、特に今回は民謡をちょっとね、入れまして、仮干し切り歌とか、新相馬節をね、
やるんですけどね、なんか非常に新鮮な気持ちでやっております。赤髪五郎、男歌、女歌、セリフもの、いろんな歌がありますけども、存分にこれからも元気よく歌っていきます。どうぞ皆さんも赤髪五郎の歌愛してくださいね。よろしくお願いします。ありがとうございました。今日は、はい。